仕事ってその都度その都度自分のなんていうか決断力が試されるわけじゃないですか。そんな中で自分が決断をして、たとえそれが失敗したとしても、そこから何かを得られればね、それはただの失敗じゃなくなるんですよ。